た逆だった。逆の、え、あ、間違えた、ないないない、すみません。この前の台風は大丈夫だった。でも、もっとこの前になんか名古屋のなんか地下鉄が、あれは台風がどうこうと言える、あ、いや、あの、確かに雨、なんか雨が降って、で、で、下水管が、そうそうそう、血管があったの、あれだったんです。かわいそうにって。昔台湾もそういうことがあって、下水管が行かれてるのか。そう、1ヶ月くらい休みしたよ、地下鉄か。そんなすごい降ったわけじゃないのに、なぜか名古屋駅だけ冠水して、どうなってるのって思ったら、やっぱりなんか、上のビルから水が、下水に伝ってきたので。まあ、結構、昔に作ってた地下鉄だから、そういう設備は作ってなかった。かわいそうにって思いながら行きました。一番あのやっちゃかんところでやってしまったから、いや、これ歩くの距離ではない。歩く30分かかるかもしれないよ。まあ20分で帰ってるけど、長野のどこの入り口でいい。まあ、どこでもいいですよ。ただ雨に濡れないところに。よしよし、お願いします。おはようございます。忘れた、すみません。ははは、さすが。やっぱり後ろに置くと忘れる。ここじゃない、ここマクドナルド。ここ入る？あ、ここ入り口ないのか。そうそうそう。さっき入ってたから。この入り口ってますか？これ、後ろに置いたら、破産があるよね。破産？料金の。ないない。ないの？ないの？ない。え、でもさっき初乗りが700円で一気に860円に。いや、そんなもんなんで。そんなの聞いたことない。後ろに荷物置いたら。いや、台湾はあるよ。まあ、そんなに台湾はあるよ。中継しか。
懐かしい。あ、懐かしい。